夜だ、夜がきつい。まだいい方3時間しかやってないし、あれ8分の1終わってるのか。うわ、24時間8分の1、もうすぐで6分の1終わる。いや6時間やったら4分の1だもんな。よっしゃ頑張るぜ。頑張るぞ。ちょっと頑張ろう。老女超えよう。そろそろ超えよう。ちゃんとやろう。そろそろ本気出そう。ダメだ、もうなんか何時間老女やってんだよ僕。このままだとデラックスゴミクザークになるわ。さっきトイレで中断したからリセ、いやそれはそんなんずるいわ。そんなん無理だろ。トイレは行きますよ。まだ6時間老女やったらもうデラックスゴミクザークじゃ済まんから、もうマジで超ウルトラスーパーデラックスゴミクザークになるから、さすがにこれで超えるわ。確かにね、今までの僕はやる気がなかったのは認めるよ。けど今は違う。そろそろギアが入った。しゃー3時間超えてきてね、やっとギアが入る男、スロースターターだから。この戦法ここでどれぐらい稼げんだろう。割るなよ。でどうすんの。わあ来てんじゃん。なんとかしろよあいつ。なんとかしたな。まあ何が言いたいかというとね、僕本気出したら老女うまいんだよね。ノーダメで余裕なんだよね。今まで確かに本気を出してなかったのはみんな分かってたと思うけどさ、まあ多少はね。
まあこれが王の実力ってやつかな。長くね。おふざけは終わりにしよう。おふざけは終わりにしようか、そろそろ。すごい画質ですね。ありがとうございます。ノーダメでロージを超えれないやつはゴミだから。ああ、そんなにゴミバイオナーマンシャね。全員滅びよう。米読め。読んでるじゃん。まぐれって言葉知ってるって。まあ、ロージョノーダメで超えれないやつおる死ねマジでって。イエーイ。見てるか見てるか、無初期勢見てるか。フラッシュ。結局アンティルダウンやらないんだろって。もうやらないよ。アタッシュやるよ。このままクリアまでぶっちぎるわ。やったー。サムネのユダヤ野郎はどうしたのってサムネのユダヤ野郎あれだわ。バルスパチパチパチ。あ、ヒュージさんあったけ。サムネのユダヤ野郎はね、辞職しやめさせたわ。ちょっとやっぱ僕のオリジナリティのある絵の方がいいかなと思って。ユダヤ野郎よりどっちがいい？このユダヤ野郎とあれ。あれとこれどっちがいい？カイルとこれ。やっぱ嬉しくて震えてるわ。僕声が震えてるわクリアしたかのごとく嬉しいんだけど、久々に昔の勘が戻ってきた感じがとても僕嬉しいわ。僕うまいわ。やっぱりロージョうまいわ。僕たった一度のまぐれをさぞ当たり前のように恥ずかしいやつだ。調子は戻ってきた。僕やっぱスロースターターだなって思うわ。しょぼんみたいだけどオリジナリティどこって。いや、なんかしょぼんを人型にしてるとことかがちょっとオリジナリティあるかなと思ったんだけど。カイルとこれどっちがいい？アンケしよう。アンケ。カイル1ね。カイルが1、今のが2。さあどっちだ？どっちがいい？シャムとかいうやつでいいよ。もうって死ねって。ちょっと調子に乗るとすぐこれだよ。すぐ怒られるだで。僕が調子に乗っちゃいけないのかな。バターズみたいだな。もうバターズと化してないか僕。バイオ界のバターズ。すぐいじめるし。バターズは可愛いから存在価値があるって。じゃあ誰だよ？トゥイークか。僕はバイオ界のどっちかだろう。ポジショニング的に。僕バイオ界のケニー目指してるんだけど、そのポジションは今誰が持ってるの？バイオ界のケニーは。当たった。
カイル、バイオ界のカイルかケニー目指してんだ。Facebook 編で友達いないやつでそれダメだろそんなの。ちゃんとあれだよ、少なくとも主力メンバーでいないとかダメだよ。まあトゥイークだね、じゃあ。いやでもバターズもがいでもいいけど、トゥイークとかケニーポジションだったらいいよ、なんでも。ケニーバターズ、初期のフランス人、初期のフランス人誰それ。わかんねえ、初期のフランス人っていたっけ、そんなやつ。完璧。みんなが大好きバターズ、俺だよ。じゃあヤフミチャンネルがバターズで僕がケニーね。なぜか出てこない200回記念あたりで踏み潰された。アンティルダウンの約束破ったこと一生恨むからって。いや、なんでそんな恨むんで、アンティルダウンごときで。みんなが大好きバターズ、俺だよ。まあバイオ界のカートマンはやっぱオタ作だよな。でもオタ作そんな頭良くないからな。作詞じゃないからな。あ、でも難しいね。バイオ界のカートマンは難しいわ。お前だろって。いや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 、僕はカートマンじゃないよ。僕はケニーだから。ファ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 。でもケニー嫌だな、よく死ぬし。やっぱバターズがいいよね。トゥイークはちょっとダサいし。必死に盛り上げようとしてて嫌いって。バターズが僕結構好きだけどね、バターズ。お前が別に僕必死に盛り上げようとしてないけどな。平常心だけど。お前にわかだな、ケニーが死ぬのは初期だけだって。いや知ってるけどさ、よく死ぬじゃん初期。僕もよく死ぬとか言われるじゃん。僕サムネケニーにしてた時さ、よく死ぬし貧乏だからお似合いだなって言われたからさ。
村長地味に集中ポイントなんだな、ここまで来ると。怖い村長が。あ、終わった。お前にサウスパークのキャラは似合わないよ、妖怪大図鑑がお似合い。でもこれ村長バグってる。バグ村長死ね。まあ妖怪大図鑑だったら僕何がいいかな。鬼太郎かな。きた。みんなが大好きバタス。誰かさケニーのサムネ書いてよ。だったらそう思い出した僕。昔さなんかさサムネ書いてやるからメアドさらせって言われてささらしたけどさ来なかったんだよサムネ。騙されたんだよ僕は。誰か書いてくれ今度こそ。ケニーね。ケニー付きね。ケニーかカエル付きで。お前ジミーでいいだろ。僕はケニーだから。もうマコミ米稼ぎ失敗ですねって。もう十分コメント稼いだでしょ453だったら。満足だで。ティミーでふざけんなよ。ジミーだよお前はってさ。やめろよそれさ。そういうこと言うの。僕は外事じゃないんだよ。もうその話終わり。僕はケニーで確定。なぜなら名前にマコーミックがついてるから。もうマコーミック氏の一族であることが確定してるから。ケニーでいいもう。外事とか差別って。外事やん。ジニーもちょっとサウスパークどっちいいか。ブレイキングバットのジミー見て笑うなって。そのやついた？まだ1話しか見てないから。ちゃんと障害者って言えよって。障害者ね。障害者じゃないから僕。アホくそ。ほんまアホ作だわ。やっぱ障害者見下してんだ。僕は見下してないよ。ちなみに言うと。皆さんはどうなの？じゃあ皆さんはどうなんですか？あのさ、僕のこと障害者だと思ってる人いる？もしかして。まあ一応質問だけど。それ仮にさ僕のこと障害者だと思ってるやつがいてさ、そいつさ外人ほらこいついるじゃんか、こううんとか言ってる人。あなたさ僕のこと見下してるじゃん。それブーメランじゃん。障害者見下してるの見下してんじゃん障害者みんな。だって外事って言ってたらバカにしてんだろって。証明終了だわ。僕の勝ちやんけ。論破してしまったな。またつまらぬものを俺は障害者あそうなのごめん。ちょっとユーザー ID わかんないからミステイクしてしまった。圧倒的勝利したかと思ったけど。お前人間じゃねえじゃんって。僕何なのじゃあ。何なの？僕は人間じゃなかったら何なんですか？日本語喋れるしバイオできるし生放送できる人間じゃない生き物なんているの？この世に。順平と交尾したダニ。
ゴミ。ダニもゴミも生放送できねえから喋れない。もう喋るゴミなんているか。アホくさ。アホくさいなら枠切れゴミって。だって24時間やる約束しちゃったもん。約束は守る男だから。地味に。僕のいいとこは約束を守るとこだから。慣れ合わない約束は破るくせにって。そこ疲れたらちょっと痛いよね。マミ遅いな。もう6時じゃん。何してんだあの人。飯は？遅っ。そろそろご飯の時間なんだけどな。僕のご飯は親がいないと何もできないのか。僕のご飯がない。順平と一緒だ。やめろよ、順平と一緒だなは。順平と一緒は嫌なんだよ。頭順平だでとかさ、お前順平と一緒だなとかやめて。18にもなって自分で飯作れないのマジ引くわって。みんな作れんの飯。自分でカレーチャーハンとか作っちゃうの。あ、帰ってきた。